皆さんこんにちは、ガジログです。今日はこちらおなじみのですね、ファーウェイバンド6の通知に関して少し調べたことをお届けしたいと思います。と言いますのは、先日上げました動画の方で iPhone とこちらのファーウェイバンド6を接続した場合、そのしっかり通知が来るかどうかっていうそのテストですね、簡単なテストを行いました。電話の着信テストと SMS がちゃんと通知が来るかというテストでした。それで、そちらは問題なくできましたけども、やっぱり改めまして普段使いしている Android 端末からやっぱり通知が来たら、しっかり通知が来たらいいなということで、どうしてもやっぱりそれを改善したかったんですね。それで再度、通知がしっかり来るように、再設定したいなと思いました。でその上でやったことをお届けできればと思います。そしてその情報を共有できればと思います。では本日も行ってみましょう。結果から言えばですね、通知が来るようになりました。こちらの方で通知の、項目がありますけども、こちらで設定した各項目の方がちゃんとこちらの方に来るようになりました。いろいろアプリ今オンにして、普段使ってなかったようなものもオンにしていますけども、通知が来るようになっています。それでどういうふうにしたのかっていうことですね、これがかなり重要になってきますので、この点お届けできればと思います。ではですね、どのように行ったかということなんですけども、結論から言いますと、こちらのスマホを初期化しました。思い切ってやりました。もうこれかれこれですね、半年以上使ってきた Android の Realme という端末なんですけども、こちらと接続をずっとしてきました。最初購入した当初は普通に通知の方来ていたんですけども、使うたびにどんどん通知の方が来なくなってきてしまいまして、直近では本当にまともに来るものがなくなってしまいました。おそらくスマホの方に問題があるんじゃないかっていうふうに考えまして、先日こちらのファーウェイバンドと iPhone SE2 ですね、接続実験しましたけども、ちゃんと通知が来たということは、こちらのファーウェイバンドの方が問題なかったってことなんですよね。そういうふうに一個一個やっぱり切り分けをして、問題の原因というものを突き止めていかなければいけないかなと思いました。それでですね、こちらの今回 Android も初期化することによって、通知がしっかり来るようになれば、こちらのファーウェイバンドは問題ないということになりますよね。ですので、まずそれをやってみようと思いまして、もう思い切って、メインで使っていた Android ですけども初期化しました。で昨日行って、だいたい半日ぐらい普通に一通り使えるようにするまで時間かかってしまいましたので、改めまして今日ですね、設定の方をもう一度つなぎ直して通知の確認の方をいろいろしています。こちらのリアルミーの端末の方の特性かもしれませんけども、結構バッテリー消費を抑えるための設定がリアルミー UI の方でそれが動いているようなんですね。OPPO系はその辺がかなり強く出るという情報もありました。でその中の一つとして、このバッテリーの詳細バッテリーの設定の中にいくつかあるんですけども、このバッテリーのパフォーマンスモード、例えばこちらは今デフォルトで最初からスマートパフォーマンスモードになっています。そして次にスタンバイの最適化、これもバランスモードにしてあります。そしてですね、結構この辺大きいかなと思うのが、アプリクイックフリーズとかですね。アプリクイックフリーズっていうのは、自動的にアプリをフリーズするってあるんですね。止めてしまいますよ、その代わりバッテリー消費を抑えることができますよってあるんですが、デフォルトではヘルスケアですね、こちらオフになってるんですよ。ですので、これも問題ないなと思います。そして画面バッテリーの最適化ですね、こちらはオフになってますので、アプリの方に動作する問題ではありません。でバッテリー仕様の最適化っていうのもちょっと戻りますがありますが、こちらにヘルスケアの方で自動最適化しない、常に確認するとありますけど、最適化しないようにしてありますので、不用意にこのヘルスケアが自動起動できないような状態にはなっていません。このようにいろいろちょっと設定をまず見直しました。そしてあんまりいじくらないようにもしています。そして次にアプリの管理の画面なんですが、こちらで自動起動アプリっていうのがあるんですね。電話の起動時およびバックグラウンドでの自動起動を許可にしてありますので、必要な時に起動してくれて、こちらのファーウェイバンド6とつながっている状態ですね、これを保っているようにしてあります。
そしてその他の権限関係ですね、権限マネージャーというのがありますけども、まあ、こちらは特に直接関わってくるものはないのかなという感じです。全てではありませんけど、このようにいろいろ見た上でいろいろ設定をまあ、デフォルトに近い状態に戻しましたら、まあ、もちろんこちらのスマホの OS ですね、 Android 11になっていまして、 Realme UI も 2.0 になっていますが、初期化に戻した上で通知がしっかり来るようになりました。で、今はちょっとその通知のね、実験飛ばしてみて通知が来るかっていうことではなく、届いているものをお届けしたいと思いますけど、青く映ってるこちら、これアリエクの方の通知なんですけども、アリエクのマークが出るわけじゃないんですね。まあ、はっきり言ってその他の通知という感じで、この青いマークで届きました。こちらですね、キャッシュの加盟店、まあ、こちらで購入したものは別途でこのように届いています。そして、まあ、その他の Gmail 関連ですね、ワンタイムパスワードとかね、まあ、これも他のアプリから通知が届いていますというように、ちゃんと来るようになったんですよ。まあ、デフォルトに戻したら来るようになったっていうことは、やっぱり 5&6 には問題がなかったっていうことになると思います。こちらのスマホ側の設定がいろいろいじくられて、設定が初期から変わってしまって、まあ、私が触ってきた中でいろんな悪さをするような状態になってしまったということになると思います。やっぱり iPhone でも Android でもそうですけども、使っていくうちにいろいろ設定が変わってきてしまいますので、必ずしも、まあ、全て毎回毎回100発100中で通知が来るっていうことはやっぱりどうしても難しいですよね。まあ、その面でやっぱり時々、まあ、初期化するっていうのは結構勇気いることですけども、まあ、こういうことをやってみるのも一つ方法かなというふうに思いまして、今回ちょっと本当に面倒だったんですけどもやってみました。まあ、その結果ちゃんと来るようになったので、結果オーライということで、まあ、今回は良かったなと思います。ですので、まあ、スマホとの相性っていうのももちろんあると思いますけども、もし皆さんが通知が来なくて困っているってことであれば、もし時間があって再設定ですね、し直す、そういった労力エネルギーが時間があるのであれば、やってみる、初期化してみるのも一つ方法じゃないかなと思います。まあ、その際は自己責任でぜひ行ってください。というわけで、今回はこの Android と Huawei&6 の接続ですね、通知来ない問題ですね、それが解決したということをお届けしました。で、現在このようにファーウェイバンドとつながって接続済みになっています。でも、おそらく今後もまた使っていくと徐々に来なくなってくる可能性もありますので、またそれはそれで、将来的に初期化するなり、まあ、何らかの対策をまた別で考えていきたいと思います。では、このチャンネルではこうしたスマホやスマートバンド、そして格安 SIM など通信関連含めてお届けしています。高評価、そしてチャンネル登録もお願いいたします。ではまた次の動画でお会いしましょう。さよなら。